古文1日1語。毎日古文で出てくる古語を1語配信しています。古文を読めるようにしていきたい方は、ぜひチャンネル登録をして毎日学んでください。この言葉の意味、わかりますか？みそかなり。この形容動詞は漢字で書くと、このひそかなりっていう漢字を使うんですね。意味はこっそりしている。ひそかですからね。具体例です。100メートル走の練習を夜中に密かにやっている。100メートル走の練習を夜中にこっそりやっている。古文1日1語。また明日。